はい、どうも今日は炭酸ボムを3滴つけて戦っていきたいと思います。炭酸ボムすごいの、これ敵の高台とか届いちゃうから炭酸ボムで一応撃退ができるっていう。炭酸ボム投げるとみんな嫌でしょ。今回は炭酸ボムめっちゃ投げます。今日はみんなの嫌がる炭酸ボム使っていきたいと思います。よろしくお願いします。さあ今日も頑張っていきましょう。特に言うことなかった縄張りバトルのバッテリアストリートですね。よろしくお願いします。しゃっくりですよ、やばい。しゃっくりが出そう。味方ナイスしてる。返しておきましょう。はい、俺以外返さない。寂しいですね。一人で返しちゃった。みんなちょっと必死になってる。まあ俺ナイス生の時はねあんまりナイス返せないんですけど、戦ってる時が多いからな。ナイス、代わりに口で言う。口で言っとく。あー、これすごいな、届くのマジで。届くのすごいな。降りてきた。助けてあげよう、私が。オッケー、危ない。あ、これ長いね。やっぱケルビン長いな。炭酸ボムにするときね、あっちノバか、あと竹だっけ、竹もだよね。竹にするか結構悩んだんですけど、なんとなくケルビンを使いたかったのでケルビンにしました。危ない。これすごくない？あっこまで届くのすごくない？降りてきたね。あー、ちょっと1回の振り足りなかったな。危ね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 。ちょっと危ない、ミスった。これ後ろから炭酸投げてるだけでいいかもな。当たんないか。これは当たるか。あ、やれないか。危ね。ちょっと俺みたいに炭酸を投げてくる人がいるな。あ、勝った。勝った。炭酸対決勝利。で、これさ、真ん中にいると、なんか、いろいろ見れるんですよ。この正面も見れるし、あそこの、左の、あ、来たな。あれもね、届くから。ほら。味方のね、助けになればいいですね。でもダメか。でもダメか。降りてきたら、メインで倒せるからいいんだけど。あ、降りてるね。ナイスー。やばい、これ真ん中取ってればいい気がしてきた。え、強くない？これ強くない？ナイスー。やべ、自分濡れてね。自分が濡れてないのすげえ気になるけど。でもこれ、取られなければな。勝てるからな。右に一人いるな、あれ。降りてきそう。降りてきた。一発。みんなここ来たぞ、敵。右いるぞ。あ、ちょっと待って、当たった。任せて。オッケー、射程長。射程長いな。よかった、ケルビンにしといて。おっと。危ない。今ちょっとメイン性能なかったから。生きてた。強ーい。射程長い、気持ちいい。ここにクリしてる。オッケー。いや、真ん中で陣取れるの強いな。ありがとうございました。ただちょっと自分濡れてないから。誰か塗ってほしかった。あ、俺濡れない。まあ、俺塗った方が良かったかな。はい、マンタマリア号ですね。よろしくお願いします。マンタマリア号はガチマッチで一回やったことあるんだよね、確か。確かガチまでやったんですけど、左側から相手の広場の方までね、届くんよ。この、あ、降りてきてないから、あれなんですけど。ほら、結構届くでしょ。ちょっと長すぎるな。あ、届くんだ、あそこ。すごい。下ろした。ただちょっとインク効率が悪すぎて。炭酸ボムを投げまくるために。ほら、倒しに来たらもう。あー、やべ、あいつに来た。我慢できずに倒しに行っちゃったな。あ、でもナイス、3落ちしてた今。飛んじゃお。
もうここの真ん中からじゃあ届かせようかな。あ、降りてきたね。いや今度はやられたくない。あー危ない、ギリギリ。ピンクアーマー怖すぎ。ほい、正面のこのディアルも倒したい。降りた？あ、それか。いや、ごめん。あ、オッケーオッケー、ごめんね。遅れちゃった。よしよし、真ん中陣取れ。なんか来たね。あー、ちょっとだけしか当たってない。あー、マジか、強い。ごめん、ダイナモ。ごめんね。そんなに俺悪いなーっては思ってないけど、ごめんね。ちょっとね、抜けちゃったね。同じの色味で。俺の方が射程長いから。ほれ。炭酸対決してるわ。当たんないな、でも。なぬ。かわいい。やばいやばいやばい。正面怖すぎる。もう行っちゃおうかな。今度こそ。いやー、危ない。あー、ありがとう、ナイス玉。ちょっとノバに戦いに行くの怖いな。あの坂とかね、座れちゃうし。この雨やだ。あ、オッケーオッケー。自分塗ってくれてんのはすごいありがたい。いや、俺真ん中に陣取っとこう。うん、また来たな、なんか。炭酸対決負けないぞ。うれ。でも当たんねえ。炭酸長いけど。もうなんか来てるし。みんなが真ん中来ちゃった。いけ、ローラ、いけ。ナイス。最後これ炭酸投げてれば濡れるから。あ、大丈夫か。あー、危ねえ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 。オッケーオッケー、勝ったでしょ。これ勝ったでしょ、さすがに。よし、ありがとうございました。はい、どうもねぎです。マンタマリア号ガチヤグラですね。で、あの前の動画、確か縄張りバトルのマンタマリア号だと思うんですけど、ちょっとね、日付空いちゃいました。ミス、ちょっと日程ミスで日取りがちょっと悪くて、あのそんな長い時間取れなかったので、これ翌日撮ったやつですね。で、ちなみにあの実況ではなく、まあ、解説っていうか、まあ、後撮りで今見てるんですけど、ちょっとなんかやっぱね、あのマンタマリア号縄張りバトルの後にガチマッチがマンタマリア号ということで変な違和感はありますね。あ、ちょ待って、猫ちゃん来ちゃった。俺がせっかくやってる時に猫ちゃんが今ね横にいるんで、一緒にじゃあ猫ちゃんと一緒に見ていきたいと思います。まあね、後撮り何喋ってるか分かんないんですよね。別に解説する必要もないし、ただなんか長い猫の炭酸ボム投げてるだけなんで。あ、降りてきたね。倒せるか。あ、うなぎ倒した。うなぎ倒した。あ、味方強い。味方がね、前に行ってくれたんですけど、なんかボムか何かで今やられてた。痛いっすよ、あの、傘見てほしいんだけど、傘がね、この人、櫓めちゃくちゃ乗ってくるんよ。イノシシ特攻してくるんですよ。あ、沼じゃん。あ、これ傘ですね。傘、ゾンビつけてんのかな？あんま覚えてないんですけど、なんかありがたいことに、ちょっと楽でした。ここをさ、炭酸ボム届くの強くないですか？で、味方のハイプレに合わせて詰めて、ちょっと今見えてたので倒せましたね。矢倉の方に今集まってるかなーと思って、近づいたんですけど、みんなやられちゃったから、とりあえずオールダウンはまずいと。ちょっと避けて。お、下のやつ倒した。前の自分が下のやつ倒してる。で、これね、バカだから落ちちゃった。本当はもっと上に上がってくるってしよう。釣り合ってやったのに。俺なんか、この日初スプラだったからね。バカ、落ちちゃったよ。インカーマー貯めてるね、これ多分。溜まって使って。ただね、これ使ったんだけどね、味方3落ちしてるっていう。俺使うタイミング、これもバカ。ミスってる。もうダメだね、ここ。
このシーンはちょっとみんな忘れてください。まあでも炭酸ボムは強かったんで、こっからね入るから、まあ、下のスティックに強いな。とりあえず炭酸ボムを櫓に投げといて、あ、ナイス。これ後ろからこれ多分リードされましたね。これちょっと時間かかりすぎちゃってリードされちゃったので仕方ないんですけど、でももうちょい頑張ればリードされずに止められたんじゃないかなって。プライムがなー嫌なんだよな個人的に。インク踏んでると2択でやられちゃうから。お強い。ケルビンね、なんか最近使ってるんですけど楽しいですよね。ダメージがでかいし機動力も別に悪くない。インクがちょっと濡れないだけなので欠点は。これやられてると思って、やられたあるとねそこ行くのがいいんじゃないかなって思いますね。猫ちゃんまた、ねえねえちょっと見えない見えない本当に見えない俺今何が起こってるかみんな分かんないから。あ、見えた。お、ナイス。味方強かったな。これ左いるのチャージャーが教えてくれたの、打ってくれて。プライム倒して相手今なんだ、チャージャーだけか。でここリード取りたいですよね。こう局者決めていく。過去の自分局者決めて味方倒してくれる。でもここ取っちゃえば、もう陣取っちゃえばね最強っすよ。ここ他敵陣地に炭酸ボム投げるだけなんで。あ、で最後の生き残り倒したのかな。 OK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  後取りすげえ喋りやすいな。戦ってる最中ってやっぱね焦っちゃうからね、考えることが並行すると難しいよね。お疲れ様でした。ちょっとガチマッチだけ解説みたいになってしまったんですけども、とても楽しかったです。